沼むつは、小イカに分類される、淡水魚の一種。種商業シーボールディはシーボルトに対する、県名である。初夏、強い婚姻色を呈する沼むつのオス。詳細沼むつ外見は、追い川や川むつによく似ており、2000年頃までは、川むつと同種とされていた。しかし川むつとの交雑がないこと、鱗が細かいこと、体側の立て体が、やや薄いこと、 胸びれと腹びれの前縁が黄色ではなく赤いこと、川むつが河川上中流などに住む流水適応型に対し沼むつは溶水路などの緩やかな流れを好む湿水適応型であることなどから別紙とされ、2003年に新和名沼むつが決まった。和名決定前の文献では沼むつを川むつ A 型、川むつを川むつ B 型としていた。なお、 川むつを初めてヨーロッパに紹介したのは、長崎に赴任したドイツ人医師シ,シーボルトで、及川の俗名ザコは日本語のザコに由来する。この及川俗には、及川と川むつと沼むつが含まれていたが、2008年に川むつと沼むつがこの及川俗から親族の川むつ族にっぱなしプリーズに分離された。また、多くの地方で、うぐや追川などと一くりに、 はやと呼ばれる。静岡県から、琵琶湖周辺、瀬戸内海沿岸を経て、九州の有明海沿岸河川まで分布する。用水路や故障など川むつよりさらに流れの緩やかな生息環境を好む。川むつは、上流側、沼むつは、下流側や本流に通じる、用水路や支流と住み分けていることが多いが、生息環境の悪化から、同一の場で再捕されることもある。 川むつと同様に有用魚種の種病に混じって放流され、東日本で分布を広げている。本来の生息地である香川県や山口県では生息数が減少し、レッドデータに指定されているが、関東地方ではウグイなどの魚が減少する環境で、アユの放流などで移植されたものが数を増やしている。止水的大型のために川むつに比べて、水質汚染に強い。 産卵期のオスは、追星が現れ腹部が鮮やかな桃色になる。植生は、水生昆虫や水面に落下した昆虫、藻類などを食べる動物植生の強い雑食性。追川と沼むつの交雑種が発見されている。これは、河川回収による平坦化や農業用用水取水の影響による水量減少のために産卵場所が重なってしまった。 ことが原因と考えられる。渡辺昭和氏の追っ手川の支流での観察によると、沼むつのペアに、追い川のオスが飛び込んで縫製する姿が観察された。これは、追い川と沼むつともに、死于一体で産卵を行うがその周りには、小型のオスが徘徊し、産卵の瞬間に縫製に参加するとの共通の修正を持っており、渡辺氏の観察では、沼むつのペアに、 追いかのオスが縫製するパターンのみが観察され、追いかのペアに、沼むつのオスが縫製する逆のパターンは観察されなかった。産卵期は、沼むつのオスは体側の立て体を緑色に変えるために、追いかのオスが飛び込む引き金となっているとも考えられている。ありがとうございます。